どうもエルカビのエルウダです、どうもデロリン林です。ということでね、はい、ビッグダディ交際4年の彼女とのデート内容を明かす。2回目ぐらいの時からということで、なるほどね、もう交際4年目になる彼女がいるということで、うん、いかに一途な男かということが、いや本当皆さんにも伝わるかと思うんですけども、でね、一応しらべえさんというニュースサイトがありまして、はい、FNN とかね、なんか調べてそうですね、そう CNN とかと双璧をなすしらべえさんというのがありまして、ビッグ、まあ昨日ね、ここでその、ブログの写真とかを、うん、要はこうね、転載することなかなかできないっていうことの話をしたんですけど、はいはいはい、しらべえさんのニュースサイトに、うん、ビッグダディツイッターのスクリーンショットというのを上げてるということで、なるほどね、はいはい、やっぱりその相手が個人であるときっていうのは割と強気に出れる可能性があるんじゃないかなっていうね、うん、ランクとねランク、おい失礼だな、いや俺らだったら別に使ってもいいか、生態ナンバーワン、うん、ナンバーツー楽しんご、ね、ナンバースリー高野花の、いやいやいや、ね、あれですから、なんかイメージがあれですけど、でビッグダディがね、はい、ちょっとこうなんつうの、上を目だけが上を見てて、うん、カメラ目線じゃありませんみたいな、あー、はいはいはい、これはね、かっこいいやつですね、これは清水圭さんがブログで、うんうん、おしゃれな服を着てる時の写真の撮り方と一緒だよいやもっといるだろ、でいつもなんか清水圭さんじゃなくてもいい、着てる服のブランドを書くんで、あれ提供されてんのかなっていう、だからサッカーボール追いかけてるんです、いやお前まだもうサッカーやってないと思うけどね、追いかけて、あでも走ってんのかな、毎日すごいスタイルもいいしね、いやスポーツやってそうだけど、ねえ、はい、まあ、吉本の善次郎っていう噂もね、あ善次郎さんが吉本と、さんなさんと、林下清さんですね、そうそうそう、清さんだから、ビッグダディの愛称でおなじみの林下清かっこ54が22日公式ブログを更新、うんうん、交際4年目になるという現在の彼女とのデートについて綴ったと、はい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 、はい、タイトルがいいですね、うん、幸せって…てんてんてんと、うん、こんなに幸せってことをについて考えてるのはやっぱビッグダディぐらい本当の幸せってなんだろう、ああそうだ ね本当の幸せは何なんでしょうね、多忙で会えていなかったという彼女と、うん、約1ヶ月ぶりにゆっくりのんびりと過ごしたという、あ、ね、あんまり会ってないですね、ありましたよね CM で、たっぷりゆったりのんびりって、あれ何でしょう、旅旅行けばドゥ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 ホテル三日月ですね、三日月、ああ、それ多分ね関東圏だからよ、あそうですか、あそっか、うちの子だと、うん、パパも僕も君もなんたらって千人の湯じゃってやつよ、あ知らないでしょ、結構そのローカルの歌なんだ、ローカルです、ですかすごいローカル、僕もうる覚え、じゃあ綾香も30年ぐらい同じ、ね、V 使ってんだよ、綾香の歌もね発売されたんですか三日月は、ね、まあ、北海道にはなかったかもしれないし、ね、だからあれでしょ、うん、カナリアさんが、うん、僕水嶋ヒロに似てますっていうつかみも何のことか分かんなかったでしょ、北海道で見てる人は、いやもう何言ってんだろう、ね、もうちょっと笑いを取れるかっこいいのは分かるわ怒られるわ、あそうですね、え、はい、気になる現在の彼女についてビッグダディは、うん、お付き合いから4年目ですが本当に仲がいい方だと思いますと綴り、あそう、少なくとも今までの人生では経験のない時間の中にいますと、お、ね、重みが違いますね、やっぱり、うん、経験が違いますから、経験が違う、はい、ね、重みがある、だってね8回ぐらい結婚してますからねビッグダディは、あそうなの、同じ人も含めてか、同じ人も含めですね、累計8、累計8、八村塁ってこと、神田うのは一人の人と8回結婚式したいかに神田うのがいい女だったか、いい地図な女かっていうね、はい、公園でお昼寝がお気に入りということで、まずビッグダディさんですね、うん、お昼ご飯の後に彼女とお散歩に出かけたと、うん、熱々のたい焼きを購入し、うん、少しお昼寝しませんか、うん、いいですねという会話を交わし、うん、公園でお昼寝をすることになったそうだと、あらまあいいですね、大丈夫ですか屋外でそんな、ね、取られてるんです、ね、取られた人いますからね、だってビッグダディなんか、うん、ねえ、まあ、大丈夫、芝生で寝転んだわけじゃないですか、まあ、違いますよ、それはまた別のやつですからね、あそうですか、この過ごし方にビッグダディは、うん、久々の一緒の時間なのにお昼寝って普通はないのかもしれませんが、はいはい、と前置きしつつ、うん、2回目ぐらいのおデートの時からそうでしたと、おデートともう結婚はもう逆に軽くなっちゃったよな、デートなんかが新鮮で、あおデート、うん、お漫才って言ってしまう、ああね、おいますね、お漫才って、お漫才っていう人いますね、たい焼きなんかはどうですか、その頭から食べる派ですか、尻尾から食べる派ですか、気持ち悪いこと聞くんじゃねえよ、なんかありますよね、頭から食べた方がいいとか、なんかね、いろいろ、ね、なんなんでしょうね、あれね、尻尾から、なんかまあぶにゅって出ないように食うんだったらどっちがいいとかぐらいなんじゃないの、あ分かんないけど、なるほどね、あんま体育食わねえからね、一応調べさんね、はい、その
ビッグダディのニュースをちゃんとこの統計学的に調べるということで、全国10代から60代の男女1732名を対象に行った調査、昼寝をした日は後悔してしまうと答えた人はおよそ2割ということで、おいビッグダディのニュース関係ねえじゃねえかよ。昼寝が好きという人は少なくないようだと。もっとそのさ、デート参考になりましたかどうかで聞かなきゃダメでしょ。ね、芝生でたい焼きを食べようでいいじゃん。芝生また別の人だからそれ。公園だろうね。公園だっけ、あの、あ、そうですね。ビッグダディは公園ですから。ね、そういったことがあったという。なるほどね。そしてね、はい、松重豊さん、はい、公式と認められずインスタ閉鎖を発表。うんうん、免許証のコピーまで提出しても。お、本人だと思う。本人のあの、ちょんってマイク、ツイッターだとね、ツイッターとかあの青いマークがつきますけど。あ、あるんだね、やっぱり。そう。で、ヤンマの中今月末で閉店しますと、まあお店と捉えて。なるほどね。だからずっとその人が申請受けてる人がずっと土屋さんだと思う、ナイツの土屋さんだと思い込んでる。顔が似てるだけだわ。なんでこの松重さんの、ナイツさんもネタにしてるけど、松重さんのちょっとなんだよ。だから公式にならないと確か、なんか一気にフォローできる数とかがちょっと違うんだよね確か。あ、そうなの、制限が出る。非公式だと、あの一気に何千人とかの数が少ないんだよ。そうそう。いや、あれなんか公式がついてないと、なんかその何、なんかいわゆるちょっとセールスとかに使う人もいるみたいな。で、逆にフォローできる数とかも決まってるんだよね。なるほど、セールス、なんか偽りとかってとこ。だからなんか芸人さんでも、そう、なんか自分のライブを見ず知らずの人にもうバンバンこう直でリプ告知とか送ってくるのが結構あれが一時期いたんだけどね、そういう芸人さんいましたね。なんとなく覚えてるけど名前は出さないとくけど ね、またこれ大変なことになりますから。誰だっけな、いたよ、そういう人。いいよ、猪下佳代さんとかじゃなかったりかなと思うけど。違うわ。猪下佳代さんがテレビ出た時に、そのなんか、まあ、すごい応援してますみたいなリプに全部、いついつ何々来てくださいって全部返してたのみたいな気がするけどね。そうなんだ。間違ってた時には私が、はい、猪下佳代に加入しますよ本当に。いらない、いらない、いらすな。猪下佳代さん面白いんだけどね。いらすんじゃない。ねえ、そしてね、はい、少年野球、うん、これ海外ですね、13歳審判の判定に大人同士が激怒、大乱闘ということで、少年野球で13歳審判の判定にコーチ親が激怒し、大人同士が殴る蹴るの大乱闘劇となった。マジで、ね、レイクウッドで行われた子供の野球の試合で大人が乱闘、警察は暴行容疑者を捜索中と。それはね、一生その子供残るね、これはね、だから審判やりたくないってなる。いわゆるモンスターペアレントですよね。まあまあ、だから俺はね、あのポケモン GO じゃなくてペアモン GO って呼んでるんだけど、これをね、ペアレント、モンスターペアレントね、ペアレントモンスター。逆にして扱いきれない言葉使うなお前。いやいや、ペアレント モンスターなんてね、モンスターモンスターペアレントでしょ。だから逆にしてさ、ポケモン GO にぶっかけてるわけですよ俺は。ああ、そうな、そういうことなんですよ。説明したんだ。はいはいねえ、これ子供あれだろうね、責任ある仕事から逃げるタイプになっちゃうかもしれないね。まあまあ、この審判の子はね、そうだ、かわいそうだよこれ。あらら、ねえ、そんなニュースがあります。ねえ、何なんだよそれ。そしてね、はい、アディダスの3本ライン、EU 裁判所は商標権認めずという。ああ、なんかあったね、これね。 EU だけなのかな、うん、つまり3本ラインを、うん、アディダスは2014年、うん、同じ幅の3本の平行線が等間隔に配されるもので、うん、あらゆる向きで商品に付されると記載して、うん、3本ラインの図形商標を、医療、靴やヘッドギア向けに商標登録した、うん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 、しかしベルギーの会社シューブランディングヨーロッパが疑義を申し立て、10年にわたり係争を繰り広げていた、うん、10年間やってたんですね、この3本ラインは、うん、どっちなんだと、うん、ブルース・リーの顔についてる傷は4本ラインですけどね、鍵爪でやられて。なるほどね。高校の時とかさ、はい、俺の学校ってさ、ジャージとか結構自由な学校でさ、うん、やっぱアディダスのジャージ着てるやつと、うん、あとなんか当時ドン・キホーテとかで売ってた、うん、アディダスって入ってないけど3本ラインだけ入ってるジャージ着てるやつが結構いたんだよね。 ありますね、うん、ありますね。あれのことでしょ、アディダスが言ってるのは。多分ああいうようなまあやつのことでしょ。そうだけど、うん、医療とかになるとまたちょっとな話変わってくるからな、うん、いや医療含まれてる。医療でしょ、うん、医療とかね、商法登録されたらちょっと困るとこあるだろうな、うん、服装の3本ライン、3本ラインでさ、うん、だからベルギーとか国旗3本ラインとかでさ、つけてある、うん、してたらさ、それがダメだとかって文句言われても困るし。でもさ、3本ラインがさ、こう腕とかに全部入ってるやつって、もうアディダスだろって感じは。あれ日本代表のあれもそうか。
サッカーの3本線の白の3本ラインのやつってあれ有田ですか。ああそれは分かんないけど、でもそうじゃない。ああそう、国がオフィシャルですかっつってね、そんな似てるやつって何なのかなっていう、あ、まあ、ような気はするけどね、まあ、どこにでもありそうだからな3本ラインって。どこなんだろう、うん、でもあ本当俺もあれアディダスって感じだけどね。あそう、うん、だってもうこのあれでしょ、逆への字はもうナイキって感じでしょ。まあまあそれはね、あ俺同じぐらいの感じじゃない、俺の学校がめちゃくちゃ入ってたからね。ああそうかもしれないね、はいはい、ね、そしてね、うん、ワリオのような MDMA 押収っていう、ね、ニュースもありますね。ワリオ、うんうん、ワリオの顔みたいなキャラの MDMA、うんうん、でこれが、うん、わざとそういうのを作って、うん、ちょっとこうなんか手をだ気軽に手を出しかねないデザインが増えていると、して注意を呼びかけていると。悪いことしてるっていうのは自覚してるんだな。マリオじゃないところがね、うん、マリオもいい迷惑だよな。そういう悪いやつじゃないからな、うん、なもしかしたらこの横の、ね、箱の横にね、任天堂は無関係で出すかもしれないですけどね。あのもうね、マリカーのやつまだ見ますよ、あの、あ、ね、外国人が走っててね、任天堂は無関係っていろんなところに入ってるね、あの車の。ああそう、うん、ちゃんと見てないな。矢野裁判コスプレしてね、ザタの後ですよ、ね、でもあれたまになんか関係ないコスプレもあるけどな、マリカーじゃないキャラのやつも。無関係ではないよな、あそこまで見たら、うん、無関係とはてかむずいよ、無関係って書かなきゃ言われるっていう自覚があるんだろうっていうね、うん、アウトでしょ。そうね、まあまあどうなってくるかね、まあ、アウトっぽいってことね。あそこまでやるのはどうなのかっていうね、うん、いうことですよ、はいはい。そして最後にね、はい、君の名はが6月30日地上波放送ということで、あ2度目ですかね。2度目ですかね。うん、だから、うん、あ、じゃあ細田守さんが日テレでよく流されてるじゃんアニメ。ああ、あの、ね、狼の狼男と雨と雪とかね、狼子供とかさ、うん、化け物の子とかね。そうそうそう、うん、だからテレ朝の方では今新海誠を押すという。あ、なるほどね。大戦争ですよこれ。はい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 。そうです。新海 VS 細田の。なるほど、テレ朝は藤子 F 不二雄をしてるということですかね。テレ朝はややこしくなる、藤子 F 不二雄をしていて、テレ朝は、うん、そうそう、新海誠をしてますから、はいはい、テレ東が、うん、あのポケットモンスターの作者のやつをしてると、押してるということですね。あんまり光らしちゃダメ、ね、あのま、あのなんどんな時事ネタも全部そのオール巨人師匠に引っ掛けてボケるっていうのをやった時に、うん、ちょうど君の名はがこう流行ってて、あ、はいはい、その時に多分相当俺ら大喜利思いつかなかっただろうなっていうのが、うん、君の名はっていうあの新人に聞くっていうもう見たことない、君の名はっていう、ね、うん、言ってそうだって言うだけのものまでしましたね。そういうのやりましたね、えー、あれを展開させることはね、阪神師匠と巨人師匠が入れ替わるとかね、うん、中身。まあいろいろ、うん、いやいや、まあもういいよ、もういいよ入れ替わるとか、ね、もうやんないよそれ、うん、はい、君の前いい前世はいいよ、もう一緒だよ、君の名はと前世は一緒なんだよ、うん、阪神師匠と巨人師匠が入れ替わって、うん、阪神師匠が今その UFO とかにハマってるっていう情報をね、うん、あるところから仕入れたから、はい、ね、それでいいですよね君の名は、うん、君の名はって言った後に、うん、君の前世は？そのオカルトに傾倒してる UFO 関係ねえことを喋ってる巨人師匠は実は阪神師匠だったと。しかも君の名はあんま前世とかっていう感じでもないからな、うん、まあそうね、曲がね、うん、そうですからね、全然前世ですよ、はい、ということでね、明日はなんと、はい、全然善次郎さんが言ってねえよ、なんと言ってるかあ、ぜぜぜでしょ、ゲストで来ていただけると。あ、そうですよ、トークライブですからね。ありがとうございます、ありがとうございます、本当に。一つだけね、まあ種明かししときましょう、あのチケット買うか迷ってる人もいるんで、はい、一つだけ善次郎さんに直接聞くことが決まってます。何ですか。最近ユリアンレトリーバーさんがアメリカでこう活躍した時に、はいはい、善次郎さんなぜかツイッターで、うん、ユリアンさんはってそこにはさんをつけてたんで、あ、これはどういった心境の変化なのかいや別にユリアンって言ってたわけでもないだろ。でも先輩にはさん付け、後輩にはってこだわって、太田さんにイラッとくる不思議っていうのをつぶやいていたけども、うん、ユリアンさん、しかも最初はユリアンさんはつぶやいて、2度目で気づいてユリアンさんはってつぶやいてたんで、はい、あのユリアンさんはって書いたことによって実は夢アンユーザーなのかとかね、そっちに引っ張られたのかとか、はいはい、そういう、ああ、そうなんですか。あとはまあ海外の闇営業の実態とかね、うん、そういう話をあ、海外の闇営業は聞きたいな。海外の闇営業とか、あ、聞きたいね。あと君の名はについてどう思うかとかね、うん、君の名はのラッドウィンプス好きですかとか、いいよ、いろいろ聞けることが、はい、ね、でもリアルにあのアディダスの三本線の話とかもね、あれもイギリス、あの EU だけだからね、あの、まあまあ、軽装で認められなかったやつが、
まあまあいろいろちょっと聞きたいですね。いやそんな法律家じゃねえから。いやでもね写真がねいつもね裁判所から出てきたみたいな写真をいつもねいいやってるんでね、はい、といったところでサイコがベッド上でお腹ちょい見せセクシー姿にキャワタンの声っていうのはですねまた、うん、これもちょっと前中さん聞けたらいいよそれはいいよもういいよ追っかけなくていいです、うん、下手したら、はい、僕が殴られるとか見られるかもしれないやめろよ、ね、お前マジでやめろ、ねはい、といったところでまた明日お聞きなさってください。お願いします。